あっち今の。イカちゃんがいない。イカスミが必要になることが周りによくある。そういう時にイカがいない。早い。安い。イカどこよ、イカ。イカ少なすぎね。ちょっと待って。ちょっと待って。どこ？ラブレグムットだ。ここどこ？飛んじゃった。違うな。
利用しよう。帰ってきた。完全にエスクヘックと競合してる。まさかだけど。イカ湧かないのあれか、もしかして。そういう、サーバーモッド入れたんだけども。あ、出た。やっと出た。なんでイカのドロップ増えないんだろう。なんでイカのドロップこんだけしかないの？他のモブはドロップ増えてんのに。イカだけドロップが増えてない。で、おー。
で、何のために肉を取ってきたかっつうと、間違い。これを作りたかった。これなんで素手で取れないの？これ素手破壊できていいっしょ、全然。で、なんだっけ。目標ヒートジェネレーターです。なんかチェックボックス作るまでもねえな、これ。まずコンプレッサーを作ります。これ普通の、こっちでいいでしょうか。まず鉄を作ります。鉄を作ります。お、なんだ？落ちた。あ、メインコンプレッション起きてる。メモリに指定だと、コンプレッションか。でもまあ終わったら終わったで動く。あれ？
なんじゃらほい。スタックオーバーフローエラー。スタックオーバーフローエラー。これサーバー死んでんのか？21時47分から、これはエラーをずっと入ってんのか？ 45 分からエラー吐き続けてるスタックオーバーフローへ。てかこれエラーレベルおかしいな。なんでデバッグレベルのこれエラー、デバッグレベルのログ入ってんの？後でサーバーこれ落とすわ。ちょっと待ってね。エラーレベルがこれは、何を設定すれば来るんだべ。エラーレベルじゃなくてログレベルか。しばし10分ばかしお待ちを。
ログインスプロパって JRA フォームのリブのとこがあるよね。うまくいくかわからんけど、とりあえず設定した。うまくいってね。
変わんねえ。変わんねえ。繋がらない。なんで？スマホなしと暇変わりって繋がんないの？なんかあれだな。もうヒートジェネレーター、明らかに性能おかしいんですけど、繰り回しのめんどくささで、なんとかバランスが保ってる感ある。エラー入ってんな。何のエラーこれ。したんだけど。何のエラーこれ。またストックオーバーフローか。いいな。誰か心当たりないですか？オーバーフロー。アプリだ、HNTT。モッドじゃない。あ、いや、モッドだ。HAC。何これ。ディフィーティトゥクロー、HAC。なんだこれ。マジカルバッジ。あ、HAC か。マジカルバッジ、マジカルバッジ。うん、バッジがなんかバグってるっぽい。何のバッジ？何のバッジかがちょっとログ見てわかんない。レス597。はーい。エレスチャルバッジ使ったら落ちるっぽい。サンクス。エレクチャル？よし。サーバーを落として再起動。
げた。6レベルを変えれない。エレスチャルバッジ。炸裂。周囲に衝撃波で追撃を行う。なんじゃそりゃ。なんじゃそりゃ。アップデートは来てないかな。なんかいろいろ更新来てるな。けど今回のやつは更新なし。なんか使っちゃダメとかは書いとこう。掲示板的なものを作って。あれ、サバイブスティルスターティングまだか。もう10時半じゃん。あと30分したら見ないと。もっとどこでユーザーフォーラムでサポートしてるのか。マルチだけ暮らせるようになった。なんか、5月8日更新 1.5.2 っての来てる。先月じゃん。それ先月じゃん。おじいさん、そのバグは先月直しましたよってか。直ってねえんだ。1.5.6 が最新。やっぱ直ってねえな。どここれめちゃめちゃ巻き戻ってない。5分ぐらい巻き戻ってる。
となんかビブリオで読むやつ。安心されるぐらいか。知らなかった。とりあえずここに。はい。これどうやって使うの？どうやって使うの？全然使い方がわかりません。てか、それこそあれか。クリップボードに書いた方がいいか。違う。なんだっけ。よし。これでエネルギーがだいたい OK。
かな。もう一個作る場所あるかな。バッテリーボックスに置いて、受けて、そっからこっちに流せばいいのか。次なんだ。当面のゴールは多分ナノセーバーなんだよな。ラピスyazıが足りない。クラフトでアントでもあるか。じゃあラピスを取るか。
ラピスが釣りやーい。ラピスなんかなかったね。いい場所。なんでレストス飛んでないんだ。レッドストーンってなさすぎじゃねやっぱり。これコード変えられてんのかな。このコードってなんもねえ。なんも出ねえ。おっとずっと。
ぎるからコード変える。割れた。パスやんけ、コード書いたら。あれブロックで取れた。なんでブロックで取れた？ブロックで取れたらダメでしょ。ブロックで取れたら OK ない。これよく。これじゃなくて、そうじゃなくてこれ。折るのが早い。取れない。取れた。
星に泊まる前にマインクラフトか。なるほどね。できたー。押せば。ええええナノセーバーもダメ？そしてこれは当事者だけか。あっちで全員落ちたか。
全員落ちた。ちょっと待ってね。
うんと、巻き戻ったね。とりあえずセーバーを作ったら落ちたでいいのかな、今のは。いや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 。待ってね。テックリボーンだったらなんか情報あるかな。ない。どうしよう。ナノセーバー作ろうと思ったのは、エンダードラゴン対策って意味もあったんだけど、それが作れないとなると。エンドラどうやって倒そう。エンドラ倒す方法募集。なんか上手な武器あるか。マジック系は正直安定するかどうかが怖いな。スチールソードはアタック10強い。っていうか違うな、エンドラは弓だな。いくらナノセーバー持ってても結局関係ねえのか。ダークボウ、クロスボウ。
万風棒。どれが強いでしょうか。何これ。ごめんください。あれここじゃなかったっけ。てかなんだこれ。なんだこれ。なんだこれ。風車だ。熱交換機。ああ、なるほどね。ストーンおお。水で水車回して。このヒートエクスチェンジャーは何なんだ。この下があるのかな。下ないよ。うん。精錬施設を真似しようと思ったんだけどなかった。ジョイさん工場今のとこじゃなかったっけ。無理。まあ、いっか。スチールを作るのを、ヒート&クイーメイトにしようと思ったけど、普通に作るか。で、ブラストファーネスをそろそろ作った方がいいのかだから。ローリングマシン。レシピがなんというか高いというかめんどくさいというか。
週末にエンターバイでもするか。そうか、トランスフォーマーか、これ。いちいちいろんなものが足りる。
予言ないと。なんと、寝よう。先に寝ます。